して誠にありがとうございます。お客様に船内のご案内をいたします。救命胴衣はお座席の下に備え付けてあります。着用方法につきましては、シートポケットの安全のしおりをご覧ください。皆様のお座席にはシートベルトを備え付けております。事故防止のため、お席におられる際にはシートベルトの着用をお願いいたします。船内では安全のため、係員の指示・誘導に従っていただき、立ち入り禁止区域にはお入りにならないようお願いいたします。キャスター付きのお荷物をお持ちのお客様、船の揺れに伴いお荷物が動いてしまう場合がございますので、十分ご注意いただきますようお願いいたします。売店は1階
観光港ではありませんのでご注意ください。本日もスーパージェットをご利用いただき誠にありがとうございました。引き続き松山観光港までお越しのお客様はお席にてお待ちください。 Ladies and gentlemen, we will soon be arriving at Kure Port. If you are disembarking at Kure Port, please get ready. If your destination is Matsuyama Kankou Port, please remain seated. Thank you for traveling on Superjet.誠にありがとうございました。本線まもなく途中の港呉港に到着いたします。引き続き松山観光港までお越しのお客様はお席にてお待ちください。